こんばんは。あれ、また後ろ飛びしてる。ごめん、もしかしてしてないか。こんばんは。可愛い髪型、嬉しい。公演終わりです。黒かったら、あ、もっと白飛んじゃいしちゃうんだ。今日も半袖。こんばんは。僕の太陽公演ありがとうございました。楽しかったです。こんばんは。はんぺんって何？食べ物のはんぺんってこと？半袖寒いけど、あの上着は着てたよ、ずっと。僕はタヤ公園ありがとうございました。ありがとうございました。楽しかったです。半袖助かります。ありがとう、ありがとう。今日公演楽しかった。ハーフチュイン。僕たち楽しかったよ。ありがとう。ヤサさんありがとう。タケさんありがとう。トニさんお疲れ、ありがとう。エンちゃんありがとう。アオさん、ミヤビさんありがとう。リチャさんかわいいかわいい、ありがとう。お見送りでおしゃれって言ってくる。聞こえてた？よかった。そう、よかった。聞こえてて、聞こえてないと思っちゃった。ありがとう、嬉しい。おしゃれだった。こんばんは。公演楽しかったです。今日の髪型めっちゃ可愛い、嬉しい。めっちゃ久しぶりにハーフツインした。こんばんは。ユナツインって、それ今日メイクさんにも言われたんよね。これはハーフツインだけどさ、ツインテールみたいなの好きよねって言われた。公演ありがとう。またお見送り。怒られるに来ない。ちゃんと柔軟推しできてね。今日も可愛かったです。天才ですが、まあそういうことになりますか。俺も半袖。お揃い界隈だね。初めて僕隊を生で見た。どうだった？どうでしたか？どうでしたか？こちらこそ会えて嬉しかったよ。楽しかったけど。だるまさん可愛い、ありがとう。アミタさんも可愛い。たけしさんも可愛い、ありがとう。かわさんありがとう。アルフォート、お星様ありがとう。ちょっとこっち向いてた方がハーフツインって可愛いのかな。かわさん、キリンジさん、ヤマピーさん、お花ありがとう。やっほー。ずっこーきみたちゃん。キャー。ちょっと配信は映ってたのかな、どうなんだろう。最強ハーフツインかな。可愛かった、嬉しい、ありがとう。僕の好きな最強ツインテール。可愛すぎる、嬉しい。この髪型が一番可愛い、嬉しい。好評、好評ですわね。ちょっとグキってなっちゃった、足が。でも今湿布張ってる、大丈夫だよ。ゆうなさんに負けないように可愛くなります。いいね。私も負けないように可愛くなるから。そう、家の中だと半数かい、可愛さが限界突破してる。優しい、ありがとう。捻挫かな、でも全然大丈夫。心配することじゃない。私足に湿布とか本当に人生であんま貼ったことなくて、だから結構初めてな経験してる今。そう、ユナ推しなのにちょっとペンライト変えてて、ちょっと寂しい気持ちになった。
髪型がアイドルみたいですね。アイドルですからね。ねえ、そうだよ、私のさ口開けて寝てるさエピソードをさバラされたんだけど、許可出してないですよ。あのなんかさ裏で聞いてたらさ、なんかゆうなんはなんかゆうなんの寝てる写真を持ってて、口を開けて寝てる写真がみたいなさ、勝手に喋ってからに。だから次さ、次の曲はちょっと怒りながら出てみたこうやって寝てる。そうだよ、極秘エピソードだわ、ほんまに極秘エピソードですよ。寝てる時は靴閉じてるけど、その時はカーってなってたかもしれん。そう、でもなんか証拠映像があるからもうしょうがないけど、そういつもはちゃんとして寝てるから安心してください。安心してください。こんばんはそう、しかもそのカーってなってたのはあの愛媛の時だよ。だからいちごが写真撮ってるの。愛媛のあの愛南祭りの前日の子供手遊びのやつ、船の中じゃない、手遊びの時の待機時間待機時間にもう全部メイクとか化粧とかをあの髪型とか終わって、だから万全な状態で寝てた。そう、相当じゃない？そんな途中で寝ることあんまりないんだけど、その時のやつをね撮られてました。絶対にいちごに流出させないように言っとかないと、絶対に流出させないでねって私はその映像を見せてもらったけど、絶対に流出させないでねって言わなきゃ。めっちゃ白いな、今日白くね、白くないですか。そう、 X でちょっと間違ってメールにもあの送らないようにね。誰なんゆうなん。そう、いちごが持ってるその写真そうそう、カムカムさんかわいい、ありがとう。ケイセキさんありがとう。カミリアケイさんお疲れ、ありがとう。だるまさん、だるまありがとう。だるまお、りょうつんうちわと2つ持ちでごめんなさい。今日りょうさん誕生日だもんね。今からね、そうりょうさんとのねツーショット撮っていただいたから、それをポストしようと思ってるんだ。これ今写真ちょっと選んでる、どれにしようかなっていう感じです。多分もう少しでポストできると思う。どの写真にしよう。 6枚ぐらい撮った。6枚、6枚の中から選ぶ。これにしようかな、これにしよう。これにした。そう、6枚パシャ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 っていうことです。リオさんとはそう仲いい方だと思うよ。今岡山新幹線ってことかな。ユナも連れてって、絶対ユナも連れてって。今日もごめん、片付けないなんか目合わせてくれないし、なんかなんなんなん、私は見てるのになんか目合わせてくれないファンの方もいて、ちょっと見てよ、ちょっとこっちは見てるんだけどっていう感じの。いや、いちごに言わなくていい、いちごに絶対に言わなくていい、大丈夫です、大丈夫です、振りじゃないですから。いや本当にこういうこと言うと電車場とか飛ぶので、皆さんハトにはならないでくださいね。いちごちゃんのメールを取っても送らないよ、絶対に送らないよ。うんうんうん、絶対にね、
今日いつもえよね、今日なんか普通にさ背景面白くて、でもこっち向いたらなんか白っぽい、全部動画写真もあるし動画もあった。ハト禁止で、おいでます元気さんありがとう。振りじゃないよ、私がこう言うと振りって。いや違うの、メール取っても絶対送られてこないから安心して、絶対に流出させないから。あともう一枚写真つけたいの。こんばんは。今日もゆうなんの白さを確認した。今日も白かった。今年はでももう私の敵ではないけど、プチ敵である UV 何、日焼け、日差し、紫外線か、紫外線の多い季節の夏が終わりかけているので、ちょっと今年はまあギリ大丈夫かなっていう感じ。ギリギリ保っててます。白さ、お、明日の13時までお話会受付中です。もうやめてくださいね、配信見てたけど言うなんて足長いでも足は短くないと思います足短くないと思う。嬉しい、そうやって言ってくれるの。服が白いから白くなるんじゃん。でもね、黒かったらねもっと白くなるんよ。ほらこれやばくね、これほらもっと白飛びするから、白い服の方が良さそう。配信する前にね思ったんよ。首も長い、嘘、どうなんだろう。首長く見える、ポニーテールとかしてたらさ首長く見えるよね。今日可愛すぎなんだけど、嬉しい、本当に思ってる。最後の枠追加して当たりましたよ。うえ、そうやって追加してくれてるんだ、嬉しすぎ。安部さんお花ありがとう。ユニバースさんありがとう、ありがとう、ありがとう。安部さんお花たくさんありがとう。きなこのかパパさんありがとう。おいでます元気さん、大ちゃんありがとう。ひなひかりさん、わらびもちさんお花ありがとう。まきまきさん、いつもくまさんありがとう。今日くまっぽくない、くま、わっ、くまじゃんこれ。ありがとうまきまきさん。浜谷55さんありがとう。草刈木さんありがとうございます。ギフトありがとうございます。僕ら楽しかった、私も楽しかったよし3期生はいろいろ長いメンバー多い。あ、確かに、あの首、確かにいちごとか長いよね、めっちゃ細くて羨ましい。お、自己紹介、誰なん言うなん、あなたの推しは誰なんに変えた方がいい。え、それはなんかよく言われますよく言われる。でも自分もちょっと悩む。ゆうなんといちごちゃんの関係性めっちゃいいね。そうですかそうですか。でもなんか四国だし結構関わる機会も多くなって、なんかお互いいじりまくってて楽しいですよ、いちごといるのは。そう、いちごはね結構寝顔を盗撮してくるんですよ。私の寝顔何枚か持って、あ、こうやって言ったらみんないちごのところに行くから言うのやめよういちごに言っても流出はさせないからね。あ、リオさんとのツーショットと、もう一つ私の写真を載せたいんですが、どれにしようかな。
そう、ゆいなちゃんと仲いいよね。仲いいよね。こんばんは。え、そうそう、ペンライト、そう、なんかゆうなんの振ってく、え、なんか急に明るくなった気がする。え、今急に明るくなった、気のせい？今気のせいかな、急に明るくなったのは。そう、ペンライトなんか白と薄ピンク振ってくださってる方ほんまに嬉しくて、なんかあの公演のモチベーションになる、とても嬉しい。こんばんは。あ、あ、画面がいい感じになった。最初はあなたの推しは誰なんだったんだけど、どっちしようかな。久しぶりにユーナンと話したくなってお話し会を申し込みました。嬉しい、ありがとう、嬉しい嬉しい。そう、残り一枠なのでぜひたくさん会いに来てほしいです皆さん。お、オンラインお話し会当選したよ。今から楽しみすぎて夜しかない、ね、夜だけは絶対寝て、夜だけは絶対寝て待って待って、なになに、ビンゴさん結婚して、ありがとう、無理。確かに今日結婚してってリア中に言ってたからね。いやいや、私じゃないんかいって思って。サイツさんありがとう、トシさんありがとう、濱家55さん、大ちゃんさん、きなこもちさん、ありがとうございます。こんばんは。公演後は美人マシマシ感にあふれてる、充実感。あー、なんだ、20日連続とか本当にやばい、本当にやばいです。ゆうなんにとってそんな連続で毎日配信が続くことが皆さんのおかげです、ありがとうございますゆうなんの一番のチャン、眉毛好きなの、嬉しい、ま、一番のチャームポイント眉毛なの。あ、今日リオさんからケーキいただきましたよ。わ、メールで送ろうかな。ゆうなんがゆうなーになった感じ。そう、ペンライト大嘘ついてるから、大嘘ついてるやん。ちょっとだけ悩むね。もうリオさんとのツーショットと私の撮ってもらった写真を X に載せたいんだけど、うわ、これなんか、これフラッシュで撮ってもらったんですよ今日。あんまり、今日もユイニャンが可愛い。ちょっとさ、送るところ間違えてるかも。ちょっと送ると、ユナン公演楽しかったね、ありがとう、こちらこそありがとう、楽しかった、ユナンって言ってくれるのめっちゃ嬉しい、また会いに来てね。久しぶり。全部載せやばい。 X ってね、4つまでしか載せれないんだよ。絶対ネタで言ってくれてるんだよね、ガチレス。そう、4つまでしか載せれんからってなったら、もう1枚、似たような写真1枚でいいってなっちゃうよね。これにした、これに決めた。あともう少しでポストできそう。今の状態耳動かせる、動かせるよ。
10月27日初めましてゆなのオンラインお話会行きます。間違えた、全然違う、全然なんか勝手にアレンジしちゃった。27日初めてゆなのお話会行きます。よろしく、よろしく、嬉しい、ありがとう。ゆなん、そう、今 X、 ヤッホーヤッホーヤッホー、電話も気をつけるよ。確かに、そう、またね、耳動かして褒められちゃった、嬉しい嬉しい。ちょっとこれにする。よいしょ。あとタイムリミットを設けよう。54分までにポストをする。はい、決めました。私は決めたので、よろしくお願いします。文章はもう考えてるんですよ。文章は考えてるから、あとは写真を選んだので、この写真私ちょっと結構お気に入りかもしれん。 お気に入り写真、こんばんは。今日髪型の可愛さに今気づきました。嬉しい、今気づいてくれた。ゆっくり見てくれてたってこと、ありがとう。今 X のポスト作成中です。できた、できた、できた。わが大会ありがとうございました。オッケー。わ、これもうちょっとアップした方がいいかな。みんな引きよりアップの方がいいよね。みんなどう、これちょっと引きすぎ、もう少しアップにした方がいい？じゃあほんまに分からん、ほんまに助けて、もう少しアップにしようか。じゃあでもさ、別に引きで出してもみんなが勝手にアップにできるもんね。引きの方が助かる？どっちどっちどっち？ちょっとだけアップにしてみる？両方？なんか自分でさ、アップにするかアップにしないかめっちゃ迷う。両方ください。同じ写真なんよ。大根ありがとうございました。ありがとうございます。ご自殺じゃないか。大根ありがとうございます。ポスト、どうだろう。できた。そう、誤字チェックした。皆さんぜひコメントしてくれると嬉しいです。できた。こんばんは。時通りめっちゃ明るくなる。嘘、ちょっと引っ、めっちゃ素敵な画像ありがとうございます。嬉しい、後でコメントするねっていうことかな。ありがとう。レイダウンの大人っぽさにやられました。嬉しい、今日見てくれたのかな。めちゃくちゃ嬉しい。今日ハーフツインでした。
え、また優南のこと気になってくれるとすごく嬉しい。嬉しい、ありがとう。今日もモンガはどっか行っちゃった。うわ、優南ポストの絵文字と顔文字が好き。嬉しい。そう、めちゃくちゃね、あの絵文字とかもね、絵文字とかもめっちゃなんか考えてるから、すごいそこ触れてくれるの。うれぴーアンピーさんってことですか。やばい、メイクしすぎてフェイス ID が反応してくれん。やばい、メイクしすぎてフェイス ID が何も反応、あ、反応してくれた。反応してくれました、よかった。よかった。今のは何だったんだろう、なんでフェイス ID やってくれなかったんだろう。2回目はでも反応してくれた、嬉しい、嬉しょう、嬉しょうです、嬉しょう。わあ、リオさんのケーキ写真撮ったのにな、めちゃくちゃ食べかけのケーキの写真しかない。こんばんは。いや確かに本当に反応しなくなるぐらいの、確かに。でも2回目反応してくれたからよかった、頑張ってください、ありがとう。みんなうまいな、みんなうまいですね。上手だったからレイダウン、座ってるユナずっと見てた、恥ずかしい。あれずっと見てる人いるかなって思った、なんかずっとみんなさ座ってたからさ、みんな歌ってる人見てるかなと思ったら、そうユナのことを見てくれてる方もいるよね。今日の髪型好き、嬉しい、なんか今日髪型好きって言ってくださる方なんかたくさんいる気がする、嬉しい、ありがとう。またしようかな。またしようと思います。現場で見た、ありがとうございます。ゆうなのこと気になってくれて嬉しいです。コメントしたら嬉しい、後でコメント見るね、ちょっと10時過ぎたらコメント読みます。ギフトありがとうございます、あと読みますね、嬉しい。またフェイス ID が反応してくれんくなったと思ったら、なんで反応してくれないんだけど、でもさっき反応してくれた、何なんだこの違いは。このフェイス ID が反応してくれる時と反応してくれない時の差って何なんだろう。
こんばんは。佐々木さん、お花ありがとうございます。テイカーハートありがとう。きのこのかパパさん、クッキーありがとう。まきまきさん、いいね、ありがとう。大ちゃんありがとう。りゅうさん、ピノさんありがとう。あげもありがとう。ピノさん、ヤーピーさん、かわいい、ありがとう。あ、白飛びがなくなった、なんでだろう。安部さん、かわいい、結婚してありがとう。マリー、ありがとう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 。ほずみさん、とうとうありがとうございます。アルフォートは結婚しません、ありがとう。顔の角度か。着物がぐれさんのおやすみっていう曲し歌知っとる。いい、そうなんだ。ちょっとこういうなんか歌とかおすすめされちゃったらね、ちょっと聞いてみたくなっちゃうよね。スクショしちゃった。そう、なんかね、上手のポジションが多いです。待って、大やらかしチャンネル、ちょっと待って。やばいやばい、そうだった、私帰りコンビニでご飯買って、わるなん言うなん、わるなんだ。冷やしました。アイスじゃなくてよかった、本当に。こんばんは、ミラーボール、ありがとう。いつもありがとう。みやびさん、結婚しない、ありがとう。食べようかな。食べてもいいの。確かに、こっち向いてたら、フジついた。フェイス ID 誰なんや。うますぎる、うますぎる。昨日の花火の自撮りが合成にしか見えないの、マジで。もあれマジで合成みたいだよね。みんなに言われちゃった。そう、合成、コラ画像ですかみたいな。コラ画像じゃないですよ。たくさんコメントしてくれてありがとうございます。嬉しいです、ほんまに。こんばんは。バンテフレームみたいな言ってたよね。合成じゃないよ、全然合成じゃない。これ嬉しい、コメントしてくれてありがとう。釣られた、よし。ぐらい楽しかった、ハーツインも可愛かった、ユナお疲れ、ツーショットありがたい、めっちゃ可愛い、ハーツイン可愛い、ハーツイン似合ってます、なんかユナちゃん背が小さく見えて、なんで嘘。ぐらいお疲れ様、今日も可愛くて愛があふれいいんです。ヨウツンさんもお誕生日おめでとうだね、ハーツインいいね、今夜お疲れ様です。写真は違います、いっぱい目合わせてくれてありがとう、ちゃんと見てたのありがとう。ないないけど、誰ないよな、これお疲れ様です、これすごい、これハーフツイン最高にやってるよ、えなこの方がめっちゃ似合うと思うの、皆さんおめでとうございます、嬉しい、みんなありがとう。実物が可愛すぎてレアンス、ソリオさんと仲良くします、嬉しいです、コメントありがとうございます。また料理配信するね。あ、忘れちゃった、昨日卵料理昨日、これ今日何日、10日、これはさっき買ってきた
なんだっけ、え、今何話してた私、ま、ど忘れしちゃった、今何話してた。和井さん可愛い、ありがとう。ひろさん結婚してありがとう。ちょっとディフェンスの時、いやディフェンス言うなも出てたんだけどな、ありがとう。結婚無理。タイピエンさん結婚してありがとう無理。あ、そうだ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 、卵そうだ、あ、そのオムライス昨日作ったんですよ、配信で、配信で作って、メールで卵オムライス送ろうと思ったんだけど忘れちゃってました。また送りますね。冷蔵庫で冷やそう。なんか こんばんは。そうですよ、今日入れ歯の日らしいですよ50点のオムライス。次はそう、50点のオムライスってことはまだ50点分伸びしろがあるってことだから、まだ伸びしろがある。で、あのあとさ、お母さんに50点って言ってさ、点数つけてもらったやん。50点具材もないし50点かなって言って、でそれでさ、その後配信終わって電話したんよ。お母さんに電話かけて、配信見とっただろうって言って、でも結構上手にできとったやん、できとったがんって言ってました。結構上手にできとったがんって言われたので OK ですそう、具材もなしでねオムライス作ったんですよ。コメントでね、お母さんに点数聞いてみてっていうコメントがあったから聞いてみたら本当に見てた、本当に見てた。2回作れば100点。そう、お見た目美味しそうだったでしょ。今日のメイクのまつげの感じが下向いた横時の横側にぴったりなくめっちゃ、ここの角度、今日まつげがうまく、こっちのまつげがうまくいったんですよ。嬉しい、嬉しい。ゆうなん今日早速 DMM 登録して公演見ました、嬉しい、ありがとうございます。あ、昨日のオムライスレシピいいよ。あ、じゃあこの後もしまた思い出したら、あのレシピ、昨日のオムライスのレシピ思い出してちょっと書くねちょっと潜ります。ん、
今日オムライス食べて、え、今日オムライスはメールで送ろう。ちょっとメールのネタとして取っとくわ。どんな音でしょう、わからんでしょう、みんな私が今何食べてるか。チャーハン作った卵で、私もチャーハン好きだから今度作ってね、私にもね。ちなみに今日ヒントを言うと、今日もオムライスを食べました。絶対思い出さない気がする。え、みんな言ってね、ゆうなのオムライスレシピ教えてって言って、また気になる人がいたら、また話が落ち着いたら教えてください。ポテトサラダ、ポテトサラダはね今日買おうとしたけどやめたんだ、いつもこれ食べるからって。これ入れるらしい。ゆうなんの料理するとこ見てて。振って食べるおつまみキャベツ。ゆいなもそんな食べた、そうだよ、だってゆいにゃんがおすすめしてくれたんだもん。これ飛んだらやばいよな。ちゃんと押さえてるよ。嫌な予感する、ぶちまけるパターン、大丈夫。だいたいこういうのはゆうなの配信だったらこぼれるっていうのが見える、ね、え、これあれなんかね、振って食べるおつまみキャベツっていう、なんか自分でこうやって振って食べるやつみたい。ジャックさん、チョウキツさんありがとう、サイツさんありがとう、ハマイゴーゴーさんありがとう。いい感じだよ。確かにおつまみなんだ。確かに、なんでおつまみなんだろう。そう、今日これ買いました。400回振ります、厳しそう。でもこれ振れば振るほどなんか良さそうだよね。もぐもぐ配信、そう、なんか最近ショールームでなんかもぐもぐしてるかもしれない。配信でももぐもぐできるようになったね、成長実感。確かに、もう最初絶対ショールームでもぐもぐなんかしなかったから。音消えたのはちょっとミュートにしてた、何食べてるかね、内緒主義だから。そう、でも今日はこれは公開する。え、だってさ、ここまであったのにさ、振りすぎてさ、ここまでさあったのにさ、なんか半分ぐらいになっちゃったんですけど、これ振りすぎですか。こんなもんにしておきましょうか。もはやキャベツの漬物。
うわめっちゃめっちゃ用紙立っとる。それな、よく振りました。浅漬けですか。あそう、今日はこのぐらいでちょっと勘弁してあげる。これは ASMR になる。え、そう、塩昆布も入ってた、全部入れて。今日のラテじゃない。どう考えてもラテじゃないだろう。確かにキャベツの水分か。一度焦げそうになった。え、見てた。え、配信で映ってたのかな。どうなんだろう、気になるけど。現地で見てた。そう、焦げそうになった。ありがとう、大丈夫だよ、今シップ貼ってる。お酒は飲みません。でもなんかお名前がね、つまみっていうなってる。これね、ゆいなが好きらしいキャベツ。これは音が鳴るかな。助かる助かる、やばい。じゃあ今日は ASMR 配信ということでいいですか。ゆなの咀嚼音楽しい、楽しんでもらえたらマジで十分嬉しいです。私も需要と供給ですか。私もご飯食べられるし、みんなも音が聞けるし。これ美味しい。自分で買ったのは初めて。よく振るのがいいよ、やっぱり。ちょっとイヤホンちょっとイヤホンしてくる。イヤホン取ってくる。本当に言ってる？ユナ飲み会してるの？また開催されてるユナ飲み会。ん？今日喉大丈夫かも。いつも喉、公演終わったら喉痛いって言ってるけど、ま、今日大丈夫かも。夜ご飯はそれだけですか？最近ちょっといい感じなのでこれだけにしようかな。でもお昼いっぱい食べた。うん、今から天丼食べるの？羨ましい。天丼いいよね。 ASMR。 みんなイヤホン装着し始めた。でもまだまだあるよ。え、でも下の方になんかタレ？おいしい。ほんまに。これさっぱりしてるよ。うま。これうまです。うま。あ、そうだ、大きい声出したらダメだ。 ASMR 中だった。みんなわざわざイヤホン。大ちゃん、うまありがとう。その通りだよ、うま。ASMR やるね。まだまだあるから、これ全部配信の中で食べるから待って。 MJ さん、かわいい、ありがとう。24フレットさん、結婚して、引っ越してありがとう。無理、手は無理じゃないっていう。ありがとう。
そうやばい、みんながさそうやってイヤホンつけてるからさ、やばい、大きい声出したい衝動に駆られてやばいです。でもがんちょっとマックさんもありがとう。うまその通りです。アマゾンで注文するから明後日ぐらいにまたイヤホン。いいよ、イヤホンこのためにイヤホン注文してくれた。じゃあちょっと第1回 ASMR 食べます。面白いんだけど、邪魔しないで。邪魔しないでよ。ひーちゃん納豆食べてる？私も今日納豆食べたよ。そう、悪なん発動しちゃった。ちょっと危ない。いただきます。見て、めっちゃ塩昆布これ。うん、なんかみんな多分イヤホンつけ始めてるからさ、めっちゃ大きい声出したい気分。え、マジで美味しい。確かにイヤホンつけてマイクでやったらもうすごいことになるんじゃない？え、確かにこっちがイヤホンつけるってことか。え、変わるんかな。え、変わるよね。でも結構多分やってみる。でもイヤホン近くにない。うん、マジで美味しい。これそうなんだ。マイクの近くだったらもっと声が大きい。大きくなった？面白い。もうあと最後の一口だよ。おしまい。文字だけこっち。ありがとう、マリー。
ありがとう。ひーくんありがとう。ヨジェイさんありがとう。あさぎさんありがとう。うさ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 、素敵な茨城さんありがとう。ごちそうさまでした。美味しかった。これまた買おうと思います。これセブンイレブンに売ってますよ皆さん。これもこれも SMR。 セブンイレブンに振って食べるおつまみキャベツっていうやつです。200円ぐらい、198円の税込みです。そう、カップデリっぽいかも。カップデリなのかな。そう、なんかめっちゃ良さそう。おお、ダイエット中とかにも良さそう。キャベツだから。でもさ、人がなんか ASMR とかさしてたら食べたくなっちゃう。食べたことある？ゆいながさ、この前食べてて一口もらったんよ。美味しいってなって、また今度食べようってなって食べちゃった。セブンさんお待ちしてます。なるみさん結婚してありがとう。無理でもユナのことは好きでね。ありがとうありがとうありがとう。ごま油のやつ、ごま油でも、ごま油も入ってる。いろんなコンビニ行く。昨日おとといはファミリーマートに行きました。地域限定じゃないと思うけどな、わかんない。ありがとうございました。もうみんなイヤホン外した？イヤホン外しましたか。イヤホン外しましたか。今いる居酒屋の店員さんが手遊び始めた。今日も手遊びしたよ。いたずらっぽそうな顔してた。まだイヤホン。危ない危ない危ない。え、すごい。久しぶりに違う道で帰ったら、ヨットセブンに STU の写真集めっちゃ、え、すごくない？セブンイレブンに STU の写真集めっちゃ置いてあったって。え、すごくない？見たことないかも。すごい。赤いたぬきさん可愛い、ありがとう。明日は全国セブンで売り切れだわ。何何なんか何なんなんて言うんだろう、そういうのなんて言うんだっけ。インフルエンサーすぎない？今日のは水菜、水菜入ってない。水菜は入ってないですね。なんでなんで。ハヤトさん結構してありがとう。無理無理です。コーヒーさんありがとう。ワイダナキさん可愛いもありがとう。結婚は無理、ありがとう。また後で。ありがとう、見に来てくれて嬉しいよ。メイクの感じめっちゃいい。嬉しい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 です。あ、リオさんから返信来てた。うれぴー、うわ、逃避界隈してた。危ない、見ないで。そう、こうやってやりすぎたら頭皮見えちゃうから。あー、ビューない。リオさんから、ユーナンありがとうだよ、これからもツンツンするねっていうコメントが。うれぴーです。頭皮スクショ逃した。つばしっこいので頭皮は、うん、ご飯食べたからリップの色が少なくなってきてる。スーク結婚してありがとう。無理、ありがとう。
なんかさ、とっても喉が乾いたんですけど、絶対にさ、絶対にこの振って食べるおつまみキャベツのせいだよね。マジで喉が乾いたんですけど、絶対にこのキャベツのせい、絶対に塩昆布というキャベツのせい。お水取ってこよう。確かに、だからおつまみなのかもね。おつまみってさ、あれでしょ、喉が渇くもんね。うん、いっぱいお水飲んだからちょっとごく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 を、まあ、NG にしちゃった。ね、多分塩気が強いから喉が乾くんだと思う。ビールじゃないですよ。ビール飲んだことない。二十歳だけど。でも本当に喉が乾く。クアトロの600円の水ね。来てくれてありがとう。半袖だよ。今日も リップを塗りました。水飲む。ナジャロさんかわいい、ありがとう、嬉しい。なんで、なんで、何、ドコモじゃダメなの？ドコモやばい？何？何？何？なんで？こっちで配信しようかな。もう許さない。笑うな！W って笑うな。なんでなんで、もう動いた、もざってきた。もういい、こっちでするから。もうほんまにほんまに嫌だ。嬉しいよ。
そうなの？切り替わったかな。あ、なんで？なんでなんで？なんでなんで？本当に許さない。もうもうショールームやらない。もうなんでなんで？ほんまにやばいって、ほんまにやばい、もうほんまにやばいです、ほんまにやばい、もう絶対許さない、ほんまにいい加減にしてなんで壇上とかも変わっちゃったじゃんね泣いていいですか？もう泣いてますなんでえ、なんかこっち側で配信しますか？なんかちょっとほんまに聞いてください。なんかもう泣いちゃう。みんな戻ってきてる？もうゼロからスタート。え、ひーちゃんのところに飛んでき、みんなどこに飛んだ？みんな帰ってきてよ。泣いてる。ひーちゃん、サラピさん、ひーちゃんとサラピさんのところに飛んでってる。あ、ひーちゃんとサラピさんのところなんですね。なんで？もうほんまに無理。ちょっと慰めてっていうか、本当に壇上が変わっちゃって申し訳ない。あれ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 。みんな大変なとこ、なんかみんな決まってないんやね。みんな帰ってきてよ。もう泣いちゃった。ほんまになんで、なんかほんまにもうほんまにやだ。なんでなんで、あ、なんで、もうほんまになんで、うん、泣いちゃう。え、もうなんかほんまに嫌だなんで帰ってきて、みんなに帰ってきてほしいんですよ。今めっちゃ画質いいっすそれはそう、だってこっちのスマホなんだもん画質いいでしょ画質いいでしょ。しかもなんかもざってもないし、電波も悪くないでしょ。もう Wi-Fi 切ったからみんな帰ってきて、絶対に帰ってきて、もう絶対どっかに行ってさ、この配信面白いからこのまま見ちゃおうって言って、配信の通知とか気づいてなかったらさ、もう戻ってきてくれてないよね。もう本当にどうしよう。なんだっけ、テロップも入れなきゃいけない。これありがとうございます。そして壇上がすごく申し訳ないです。よくお分かり？みんな申し、もう本当に申し訳ない。被害者みんな、壇上少し前の残ってるスクリーンショット、それもしかしなんでスクショしてる？あれかな、もしかしてユーナの画面スクショしてくれてたのが残ってるってこと？そしたら もしかしてそれ読みたいかな。ハッシュタグ石原ユーナとかでも大丈夫かな。もうギフトありがとうございます。クモハクッキーありがとう。アルフォート結婚して、うん、オッケー、申し訳ない、ありがとう。オーチャットさんクッキーありがとう。あ、オッケー、来世でね。みやびさんオッケーありがとう、結婚してありがとう、来世でリチャさんありがとう。カムカムさんかわいい、ありがとう。どこまで読んだっけ。
おちょっとさんクッキーありがとう。安部さんマクさん結婚して OK 来世で。安部さんありがとう。山勝まきまきさんファイトありがとう。安部さんくみりさん昼休みさんお花ありがとう。さんいちさんありがとう。たけしさんありがとう。ヤーピーさんハートありがとう。ハッシーさんありがとう。まきまきさんくまありがとう。またくままたくましとくね。ありがくまありがとう。くまさんいつも昼休みさんありがとう。キキさんハッシーさんキーさんヤンピーさん結婚してユニバーさん結婚して並んでね後ろにありがとう。くまリセットしてくれた優しいありがとう。そう盛り上がり指数とかも全部ゼロからになっちゃったっていうのがちょっとダメージがでかいなんゆうなんですほんまに。22時27分のならあるってこと？ちょっと石原優奈見てみよう。そうなんですよ。赤いたぬきさん結婚してありがとう。来世で並んでねありがとう。嘘来世かよ。誕生ちょっと前のやつちょっと前のやつ送ってほしいな。ゆうなんかもハッシュタグ石原ゆうなじゃなくても普通に画像だけ載せてくれててもそこのプロフィールまで飛んで見るかも。ちょっとさっきの誕生だけちょっと読ませてください。もうみんな戻ってきてくれてるかな。ナイスで OK と聞いて飛んできますと。ちょっと今なんか片付けない気持ちでいっぱいになってて、そうだからラップーさんも来世でお願いします。ぜひぜひ結婚は。あポストしてくれ。22時27分。カメリアKさん結婚してありがとう。ちょっと片付けないので来世でちょっと並んでください。お願いします。結婚した反応誰なの。来世で順番待ちしててください。うえーん。あららありがとう。おあ、ありがとう。22時36分22時27分わあ、ありがとう。新しい最新の方にしようかな。ありがとう、助かります。22時27分22時36分わあ、ありがてえです。ちょっととりあえず戻ってきてもらってるかわかんないけど、もう一回怒ってる顔して、これが怒ってるやん。もう一回怒ってる顔してこれが怒ってる。こんばんは。今いらっしゃりますかね。かね。わあ、スクショが役員立ちました。ありがとうございます。13位 FJ さんありがとうございます。ありがとう。今終わるわけじゃなくて、配信が切れちゃって、もう本当にちょっと皆さんちょっと元気ちょうだい元気ちょうだいわお優しい。わっありがとうありがとう、ほんまにありがとう。リフレインありがとう、すごいね、見やすい。ありがとうありがとう。12ひーくんありがとうございます。まだ終わらないよ。前のね切れちゃってね、読ませていただいております。11位ヤンピーさんありがとうありがとうございます。10位あおあおさんありがとう。みんな戻ってきてる。9位
キュウリ茶さんありがとう。ハチミヤビさんありがとうございます。終わりませんよまだ。七井おいでます元気さんありがとうございます。いるかな、出席確認がてらに。6位わらびもちさんありがとうございます。5位だるまありがとうございます。だるまさん。4位くもはありがとうございます。3位まきまきさんありがとう。くもミアルフォートありがとう。1位はやすべさんありがとう。戻ってきてるね、戻ってきてるね、知ってる、ありがとう。まだ終わらないけどね。今配信リセットされたのがちょっとそうみんなを締め出してしまって申し訳ない、かたじけない、仕方ないから落ち込まないでって。何待ちかな、確かに結構何待ちかな。でも通知来てなかったらさ急に終わったみたいな。なんかさ久しぶりになんかこうやってなんかバンされた気分になっちゃった。みんな元気、みんな元気ですか。お休みじゃないよ、元気ですか。うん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 、みんな元気みんな元気元気。これはコメント元気じゃな、元気なんでそうやってまた後でとか言ってさ、ゆのの配信見てくれないのもうおやつ元気さんダメじゃない。ゼロタップさんありがとう、あ上がってきた。アルフォートかわいいありがとう。わさび大福さんありがとう。クッキーおはようます元気さん、バラありがとう。ひらすみさんペンライトありがとう。とちゃんぼやさんとても好きなのですが、これ以上推しを増やすの待ってこれ以上推しを増やすの医者に止められているのでなんですか、なんか DD 専用のお医者さんとかあるんですか。そうなんだ。とても好きなのですが、これ以上推しを増やすの医者に止められてる。うわ、なんかお薬とか処方してもらってなんか枠増やせないんですか。そこ言うのは枠入れないんですか。なんかお薬とか処方してもらってあの治してもらって言うのはもうそこの枠に入りたいんですけど、ぜひ治療お願いします、お願いしますどうねえ難病なの。そうぜひお願いしますよ。ゆなもその枠に入りたいのです。コンビニ行って帰ってきたらユーナの配信があかりんさんのカラオケ配信になってびっくりした。やっぱみんなやっぱユーナのルーム締め出されてる。ピエン生まれって言葉これ以上言いたくない、だって十分頑張って。あ初めて夢をガラス瓶の中に披露したんですよ、実際に振り入れして。やっぱみんなさちょっとどっか行ってるよね。ちょっと本当に今後はもう途中で配信切り替えるなんてことは絶対にしないことにした。もう本当にこのままちょっと電波とか画質がちょっとやばかったけど続けてたら治ってたかな。だって今まで正常にできてたもんね。急に悪くなっちゃったよね。落ち込んでる。ちょっと落ち込んでるからみんな慰めて
だるい女です、すいません、だるくて慰めて。15分経過した20日連続配信中はもう味わいましたよ。また一つ賢くなりました。うわすごい、それはそう、あそこが好き、いてますよ、ありがとう、優しい、せーの頑張れ、ありがとうありがとうありがとう、あみんな慰めてくれてありがとう。20日おめでとう、過去2回目嬉しい。みんな優しい、失敗、失敗は成功のもと。そう、切り替えチャレンジ失敗しちゃった画面の切り替えチャレンジ失敗。広島コパセリさんファイト、ありがとう、頑張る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 、ゆうなん頑張る頑張る頑張る、ありがとう。もう15分経ったのがびっくり、確かに確かに配信切り替わってからもう15分も経ったのか、早い、確かに確かに。奇跡の30日連続配信目指して頑張れ、いけるんじゃない、どうだろう、いけそう。20日連続配信できてるってことは30日連続配信できそうじゃない。今日も2回配信ありがとう、あそっか今日2回配信したってことになるのか、確かに。カメリア計算あげありがとう、上がった、ほんまにありがとう。リンゴさんあげありがとう、あげ かける2、今の感じなら50日さ、50日じゃない30日いけそう、いけそうやね、思った思った、みんなショールーム好き、ユナのショールーム好きでいてくれてるの、とても嬉しい。でも過去に50日連続配信やったことがあって、そう、それはすごい、やっぱさっきのさスマホとさこっちのさやつだと全然違う、みんな的にこっちの方がいい、画質とか電波とか、画質は変わんない、顔も変わんない、写りとかも変わる、みんな的にどっちがいいんだろう、こっちの方が落ち着いてる、前の方が良さそう、画質は同じか。2回配信なんかのイベント、切り替えを失敗しちゃいましたん、違うか。濱家ごぼこさんクッキーありがとう、コーヒーさん、黒さん、秋の魚さんありがとう、可愛く見えるこっちの方が。あ、エスベイさんありがとう、守りたいこの笑顔、守ってくれるの、優しい、ありがとう、いっぱい笑う。こっちは超高画質、そう Wi-Fi を切ってこっちだと配信できてるから、こっちも可愛い、優しい。そう、前は50日ちょっとで終わった、50何日だ、60日も行ってないと思う、行ってないです。二度壇上に上がれるチャンスを与えたと思えば、わ優しい。1000日いけるね、1000日はちょっと無理かもしれないですね。 B ちゃんって誰B ちゃんって誰、少し画面が黒くなった、そう白飛びしなくなったね。うわ30日連続いくと嬉しいね、確かに1ヶ月、うわ30日目標にしよう、30日目標でお願いします。そしたら毎日配信するとは言ってないけど、結局そう連続になってとても嬉しい。1日やらなかった時があるけど、勝手になんかチケットが使われてて、そう毎日配信になってる。リチャさんかわいい、ありがとう、かわいい、ありがとう、 いた生きてた、マックさんありがとう、待ったよ、ありがとう、昼休みさんありがとう、嬉しい、来てくれて、そう白飛びしてない今は。
さっきの画面の方がいいかな。眠すぎる寝てください。ゆなの配信が終わったらゆなの配信が終わったら、そう、なんかさっきのスマホだったら白飛びしてたけど、こっちだと白飛び治ってる。よかった。やっぱこっちのスマホの方がいいっていう方は どのくらいいるんだろう。こんなにさ、こんなに一気に配信切り替わることあんまりないから。でも多分あれだよ、さっきの配信見てた方の半分ぐらいはね、多分どっか行っちゃった切り替わって、あ、ゆうなの配信終わったんかって思って、ちょっと飛んでそっちに夢中になってるかもしれない無言無どういう感じで終わっちゃったんだろう。そう、もうでも戻ってきてくれてるみんなのことがすごく嬉しい。チーク薄い今。普通に切れた？なんでだろう。悔しい。ありがとう、戻ってきてくれて。嬉しい。リフレイン藤翔さんありがとう、ありがとう。マックさんありがとう。一回ちょっとカラオケ配信して、あのテンションを上げるっていうあの思考に至った私は一曲歌って、あのテンションをあの上げたらいいんじゃないかなっていう、思考に至ったので、一回ちょっと歌ってみることにしたそしてテンションを上げて いきますね。でもちょっとイヤホンってどこですかね。そう、なんかありました。いいね、歌を久しぶりにカラオケ配信する気がする。一旦終了画面になったんだ。自分はいきなり切れたからまた再開すると思ったので、戻ってきてくれて嬉しいです。そう、バンされた時と同じ感じだった。私もゆうなさんありがとう。リンボースターイヤホンあったよーん。絶対アイドルやめないで、そろそろお願いします。好き、私もめっちゃ聞いてる。絶対アイドルやめない。でも歌うまく歌えるような気がしないんだよね。ヒーちゃんとか言ってました。やっぱ飛ばされてるよね。絶対アイドルやめないで歌えるかな。まっやばい、ポーイが映ってしまった。キャーキャー、よかった。でもテレビで、いや、ちょっともうほんまにやばいって。ほんまにやばいよ。でもほんまにやばい。大丈夫？もうカラオケ配信にさ切り替えようと思ったら、なんかさ、もう私の恐れていたことが起こりましたけども、あの気を消してください皆さん、ほんまに今日は落ち着けないかも。やっぱりよかった、テレビで、ほんまにテレビでよかったほんまにテレビでよかった。
気をつけてね、ありがとう。ありがとう、来てくれて嬉しい。嬉しいけどなんかこんなに動揺してて、ほんまにかたじけない、ほんまにかたじけない。テレビに部屋映ってないです。はい、あの本当に本当に元気をください。元気、そう、ちょっと一回ね、そう一回ね、切り替えをね失敗してね、え、何、エアコンが映ったことあるんだけど、なんかテンション上がる曲ありますか？なんかテンション上がる曲って何ですか？元気になる曲。まあ、もうこれ通常運転ですな、ですけどね、私の通常運転なんですけど、そうでも大丈夫だと思う、大丈夫だよ。映ってはいけないものはないので大丈夫。瀬戸内の妹ちょっとしんみ、どちらかというとどうなんだろうね。ヘタレ、夢力ないんよ、入ってないんよ。小豆島な、最強ツインテールね。そう今日ツインテールだからいいと思うんだけど、でもさ、先輩とかさ、長く配信してるとさ、映ったことないのかな、どうなんだろう。ただいま、ありがとう。ヘタレたちよで元気出すとか、ヘタレたちよ元気出る。元気が出そう、確かに。ヘタレたちは元気が出そうやな。元気が出そうやな。あ、いたある。ちょっと頑張る。あ、待って、音が聞こえないんだけど。あ、聞こえた。期待されてないってすっごく楽なんだよね。あいつにはできるわけないってみんな思ってるからさ。確かにこういうの向いてないし、一生懸命やらなくていい。頑張れってことはこれ以上言いたくない。だって君は十分頑張っていること知っているから、そこそこでいいんじゃない。向き見れることない。暗くなってしまったら歩けばいいし、休んだって問題ない。人は誰だって だらしない生き物だけど、変わってみたくなる。そう、これをきっかけに、ここらで一丁走ってみないか。さあ一度くらい、何が何だかわからないまま本気出せ。10秒だけやってみるか。何年かぶりに全力で、最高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 気持ちいい自分に。なのってさ、なんかかっこ悪くない？ちゃんとやってる人って尊敬するけどさ、そういう人って疲れないのかな？やるよ、僕も適当に。力の入れ具合、誰もそれぞれだろう。汗をいっぱいかいてるやつとか、肩で息つくやつとか、努力が言える方が評価されやすいけど、ただ黙々と自分なりのペースで突き進むやつもいるってことさ。後輩
幅が違えばスピードも違う。順位は競わないよ、ただゴールを目指そう。進め、あー落ちこぼれよ。無関心のまま生きててもいいけど、そう本当は昔はかなり速く走っていたんだろう。それをやる意味は何もない。しらけてるだけじゃ逃げられない。それでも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 腰を上げて、せーの、頑張れ。ちょっと元気出てきました。ありがとうございます。嬉しい。褒めてもらえない、僕らの人生、そんなのどうでもいい。さあやるかやらないか、僕はずっとヘタレだって言われてきた。自分もヘタレだって思ってきた。ここで1回ぐらい頑張ったってそれは変わらないけど、なんかちょっとやってみようかな。ヘタレだってやるときはやるよ。ありがとうございました。頑張れ。ヘタレのユナも嫌いな、優しい優しい。ちょっと元気が出てきたので元気が出てきたので、これ今後もさ、なんか間違えそう。カラオケ配信と画面切り替えるやつでもやっぱり間違えることによって成長を感じます。成長できるということで、自分を落ち着かせていきたいと思いますね。やすべさんありがとう。クラップ。マキマキさん、ひだしまかおパセリさん、カメリアケイさん、マクさん、ユニバースさん、マクさんありがとう。ミラーボール、ひりやすみさん、ハマイゴーゴーさん、マキマキさんありがとう。カメリアケイさん、タケシーさんありがとう。ナスノさん、ヤマカツ、アルフォート、リンゴさん、ミラーボールありがとう。ありがとうございます。みやびさんありがとう。リチャさんありがとう。ファイトありがとう。カホありがとう。何してたの何してたの。ありがとう。そう、前向きになった。危ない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 。もう寒いけど、そうす、ちょっとスイッチ。スイッチ。でも全然大丈夫。助かる？ありがとう。ありがとう。もう助かる。コメント助かる。こっちが助かる。ほんまにこっちが助かります。ということで今日もにゃんこちゃん T シャツです。そう、これピンクと白色違いで持ってて、
そう、ゆゆゆ T シャツなのやばい。そう、結構ね着てるかもこの T シャツは。え、これさ、さっきのスマートフォンだったらさ黒着たら白飛びしてたけど、こっちのスマホだったらなんか白飛びしない気がする。あ、しS、あ、でも若干、え、若干違う気がする。え、大発明。ちょっと一回さ、黒い服、これね、黒を着てみると大発見だ。でも黒い服着て配信してるよね。でも私、あ、でもそんな気にならないか、そんなに気にならない。いや、そう、ちょっと気になっちゃった。で、これ閉めたら、わ、でもちょっと顔が白く見える。ちょっと顔が黒くじゃない、白く見えるね。ちょっと白飛び始まった。ちょっと白飛びが始まりました。でもこうしたら、うわ、私こっちのなんか濃いく映ってる方が好きかも、白くぼやけるより。ねえねえ、ハーフツイン可愛すぎる、嬉しい。久しぶりにハーフツインをしたんですよ。これハーフツイン巻くか巻かないかめっちゃ迷ってて、結局ストレートにしたんですけど、巻いた方が良かったかな、ストレートで良かったかな。今日公演のメンバーがみんな巻き巻きしてたから、私はストレートにしました。メイクさんも巻く、そう、巻くか迷っててって言ったら、私はストレートの方が好きだけどねって言うので、その一言でストレートにした。嬉しい、ハーフツイン可愛いって言ってくれてありがとうございます。いやな、あかりさんも今ヘタレ歌ってる。え、同じだ。ゆうなも今ヘタレ歌ってました。スイカの塩効果、え、何それ。嬉しい、ハーフツイン褒めてくれてありがとうございます。またしようかな。ありがとう。安部さん結婚してありがとう。かわいいもありがとう。結婚してかたじけないけど断ります。ゆうとだよんさん結婚してかたじけないけど断ります、ありがとう。おいでます元気さん、ありがとう。ゆうなさん、ありがとう。ありがとうございます。佐々木さん、ありがとう。そう、レイダーの振りでね、頭がこうやってぶん回す振りがあるんですよ、私は。嬉しい。褒めてくれてとっても嬉しいです、ありがとう。ストレートでも可愛い、ありがとう。そう、またい、結構ね公演とかハーフツイン、あの7周年ツアーらへんの時にハーフツインハマってた。岡山の前座だったんですよ、3期生は。前座の時にハーフツインのイメージ。そういうこと、勝手に作ったな。ストレートに可愛い、わ、優しい、うまいね。ストレートに可愛いってそういうことか、ストレートだからってこと、うまい。レイダーとイチゴと何を話したのか気になった。え、そう、そういうのね気になるよね。公演の時にさ、公演の時にさ、レイダウンの時はなんかちょっとね、ちょっと仲良くするふりなんですよ、こうやってイチャイチャねするふりなんですけど、イチゴがなんかボソッと私の耳にさ言ってきて、でもさ音楽大きいからさあんま聞こえんのんよ、だからさ耳でボソッと言ってきたの。何話してたと思う、逆に。そう、くるくるさんとも話してた。
他推しですか？今日は特に可愛いメイク。嬉しいです。髪型がちょっといつもとあんまり、あんまりしない髪型です。嬉しい。メイクも好きですか？嬉しいです。うん、 X にですねメイクレシピを固定してるんですよ、私の X に。ぜひチェックしてみてください。メイクレシピ。公園来て、来てよな、公園ぜひ来てください、また機会があればね。僕体操さん見に行きたい。うん、待ってるね、日にちが合う時に。そう、いちごに、そう、なんだっけ、ちょっとレイダーの途中でなんて言ってたっけ。四国にさっき言ったになったらどうする。そうなんですよ、それもそうだけど、いちごが なんて言ってたかっていうと、マック食べたい。マック食べたいでした。耳でボソッと言ってたのは、なんだなんだって。そう、レイダーの曲途中でイチャつく振りがあるんですか、耳元でなコソコソなんか言ってた。そう、マックでした。マック食べよってね、あの言ってきたよ。マクドナルドのね話をしてたんですよ、公園の前、公園の後もしてた。そう、マジで草でしょ、草が生えるでしょ、草生やしまくってください、ほんまに。あ、ありがとう、来てくれて。一応結局マック食べたのかな。なんかでももう明日明後日し明後日ぐらいもう絶対食べに行くからって言ってたわ、マック。食べに行くとかウーバーイーツとかするんじゃない。マックの月見食べてない。マクドナルドの月見バーガーは食べたことがないです。美味しいのかな。なんかね、マクドナルドの卵系はあんま食べたことない。レイダーの雰囲気で話す形が絶対にそう。でもなんか耳をなんか言ってるなって思って水気をつけた。マック食べたいって。そうだ、笑っちゃった。映ってないかな DMM で。明日見てみよう。明日見てみる。そう、でもそういうことを話してる。くるくるさんともなんかそう、ツインテール似合ってるねとか言って話してました。ユナ不足でやばかった。嬉しい、会いに来てくれてありがとう、ありがとう。部屋の温度が 22.1 度、わ、それよりは高いですね。え、冷房つけてる？冷房つけてない？めっちゃ低くないか。でも地域によってやっぱ違うよね多分。クアトロの近くにマックあるの？本通りのマックですか？本通りのマクドナルドですか？わ、倍いいね、倍。いつもマックで何食べるの？マクドナルドか。でも自分照り焼きが好き、照り焼きバーガーが好き。王道ですかね、めっちゃ。ソーセージエッグマフィン。朝マックあんましないかも。朝行くことあんまりないかな。でもメンバーとあのなんかメンバーとね、あのひーちゃんの家に集まってた時があるんよ。もう大人数で6人ぐらいかな。そう、リエチとかもいた。リエチとかね、うん、カスミンもいたかな。ちょっと前ひーたんとかもいて、いちごとかユーニアンとか、そう、みんなでいたんだけど、その時にめっちゃ歩いて朝マックしに行きましたよ。めっちゃなんか朝までゲームしてたりしてたんですよ。そう、朝活した。
そう、でもいちごハッピーセットよく頼んでるイメージある。そう、でもマフィンはね朝しかしてないからあんまり食べない。あれハッシュドポテト美味しいよね、朝のね。朝カツ、え、マックまで徒歩30秒だけどあんまし行かない。近くにありすぎて逆に行かないみたいな。羨ましすぎるんだけど、すごくない？すごい、食べたいって思ったらすぐ行けるじゃん。ウーバーイーツするより早いかもよ。家から30秒すごいな。月見バーガーは食べたことないですね。そう、おもちゃが欲しくて、そうハッピーセットにするみたいな。だしハッピーセット、自分も最近ハッピーセット、なんかぬいぐるみのハッピーセットの時があって、それめちゃくちゃ欲しくてめちゃくちゃハッピーセットを買った覚えがある。コンプリートしたいけどさ、なんか昔はね、昔はハッピーセットのなんか種類選べたんですよ。え、わかる？なんか昔はそう、なんか何種類かがあって、その種類の中から選べて、でもなんか人気すぎてこの3つはないけど残りの5個で選べるみたいな感じのハッピーセットで、でも最近はもうランダムだから選べないんですよ。昔はね選べましたよ、ハッピーセット、好きなの選べたんだけど。そう、もうもはやガチャガチャみたいな、ランダムなんです。そう、選べなくなったんですよ。トイストーリー集めてた？かわいい。全然ハッピーじゃん。あ、そうじゃん、グッズがハロウィンになったんじゃん。ちょっとチェックしていきますね。 STU48 のグッズをちょっとチェックしていきたいと思います。わっ、え、今回もこれ頼もうか迷う。生写真のランダムすごく楽しかった。前の開封配信楽しかった？前開封したやつどこにあるかな？どこに置いたっけ？ワルさんありがとう、レインボースター、あーちゃんさんありがとう。あ、頼んだ？私も頼もうか迷う、迷い中。ヒータンいっぱい当たったな、魔女神。あ、いちごに結局あれサインのやつあげてない、あげなきゃあげなきゃあげなきゃ。大工をしてもらった、それは楽しみですよね。え、そう、今回の生写真結構好きなんですよね。ここ、あれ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 、ここにこれです、こんな感じで、ここにこの画像に選ばれるとすごい、自分も高画質で見れるからめっちゃいい。マイキューさんとか、あれあれ、ん？変わっちゃった。
自分は、あ、これもメイドなんじゃない？これ欲しい。注文しようかな。欲しくなってきたよ。ちょっと欲しくなってきたな、ゆうなんですけど、また5パックぐらい注文 してみちゃう。可愛くない？みんなみんな可愛い。これまあみんないつも可愛いんだけどね。何、自分も安部さん、どういうこと、どういうこと。ワールさんありがとう。星野まさきありがとう。安部さんが2人だ。確かに。そういうこと。アバターが、この前頼んだやつ紹介し、石原さんが一番可愛いですって。誰が言ってたそれ。本当に本当に。ちょっとこれフリフリ気になるな。これはこっちに置いて、前これここにしまってるやん。これですよね。これちゃんとあれだよ、入れたよ。このこれなんて言うんだっけ、思い出せない、思い出せない、思い出せない。みんな言わないで。これなんて言うんだっけ。思い出せる、思い出せる。フィルム、フィルムじゃなくてスリーブだ、それだ、スリーブだ。思い出せそうで思い出せなくなっちゃった。スリーブだ、スリーブに全部入れましたよ。言ってくれてありがとう。スリープ、寝るみたいなやつ。確かにすごい、すごい。みんななんかなんだ、アバターが、あーってウケる。上位 3名さんが同じアバターになってる。これダイソーのやつじゃない。これね、これはなんか専用のグッズショップみたいなので買ったやつ。なんか合わなくて、ダイソーのやつ、100円ショップのスリーブだとちょっとサイズが違ったりするから、ぴったりのが欲しくて、なんかあれで買いました。写真屋さんみたいなちゃんとしたところで買った。ユーナンミーポン、やばーい。ミーポン叶う。ゆうなん、あれゆうなん、ここじゃないよ。リア中、生写真ハマったんですよ。ゆいにゃん、いちご、これね、これじゃん、いちご。あれ、これも2枚あるはずなのに、どっかある。ゆいにゃん、あれ、これ自分揃えてないんか。ゆいにゃん、サッチゆいかたん、ひーちゃん、ひーたん、危ない。みんな大好きヒータンがいっぱい。森末姫菜、ヒータンとラジオがあるんですよ。すごい楽しみ。待って、また増えてるアバターが。これユーナンのアバター。
ユナのアバターみたいになってるけど、また引いたん。あ、いちごあった。いちご2個目ありましたん。やばい、乗っかってる。ノリがいいね。ゆいかたん、あ、ゆいかたん、あ、リアチューもあった。そこ順番バラバラなんですけど、順番バラバラなんですけど、リア中、あれユイタンあったよな。あれミーポーも出てきた。ミーポー、あれ叶う叶う叶う。あ、ユイタンおった。こういう順番とか気にしちゃう。カナウもどっかいたよな。あれ、あ、こういう順番気になっちゃう。ユイタン、そっち、ユイナ、ユイナ、ユイナ、リアチュー、リアチュー。あ、カナウおった。ここや。これ被ってるとさ、被ってるとなんかメンバーにあげたら喜ぶかな。順番気にするよね、こういうの。ちょっと揃え始めたら止まらない。よし、整理できた。今日だけ。ゆうなさんありがとう。そうなんだね。みんなよく持ってるね、アバター。ユナのちょうだい。いいよ。そう、沼津市沼です。え、あ、注文してくださったんですね。アイドルファイル、チキアルバム、ありがとう、嬉しい。そう、発売中なのでぜひぜひゲットしてください。嬉しいです。また教えてね、届いたら。入れるのパツンパツンで大変な時ある。え、あれがそうだった、ぴったりすぎてね。平島子、パセベイさん結婚して、アルベイさん結婚して、なんか流行ってるんですか。結婚しません、ありがとう。なんか流行ってるな。あと、3期持ってないの、いないです。でもちょっと結構前向きに検討してる私は。あ、みんな今日もチャレンジしようよ、今日もチャレンジしよう。昨日ね、昨日ゆうなんはどれを食べるでしょうって言って、いや今日もどれを食べるか当ててください。ユナはコメントを見て決めるんじゃない、ないから、あの、何を食べるか当ててくださいね。じゃーん。私はこの中ではもう食べるものを決めているんですよ。みんな決まった？私はもう私はもう決めているよ。じゃあ、ということで、ということで私は食べますね。この前、緑のカエルを食べたんですよ。じゃーん。ジュルンジュルン、ジュルンジュルン。
しまじろうしまじろうみたい。待ってあるアルベって誰なんかめっちゃなんか増殖しててもう本当に名前わかんないんだけど、チーってやめて。オレンジでした。ん、これちゃんとオレンジの味がするんですけど、気のせい。これまた舐めてるとザラザラしてくるやつです。はい、トラ食べちゃいました。うん、当たったそれダメって言われてる。また食べるチャレンジするかも。ビンゴベイさん愛してる、ありがとう。ありがとう。ビンゴさん結婚してありがとう。無理。栃木のすずさんありがとう。広島子あよ、ん？このハロウィンバージョンのさ、アクスタあるじゃん、あれ欲しいのですよね。ネットはまだだよね。イヤホンタイムですか？音が。針に乗ってる。みんなベイがついてる。流行ってる。なんかでもさ、アクスタ見た記憶があるんだけど、福フェスか、福フェスのあれか。これ欲しい。このアクスタユーナン欲しいから、これと一緒に注文しちゃおうかな。また通常配送だったらさ、ねえ通常配送のさ送料って何円ですか？ネコポスのさ生写真とさ通常配送料のさ送料って何円違うの？明日フクフェス番外編の出演と対バン相手が決まる。明日発表なんですか？明日のフクフェスで発表なんですか？詳しく教えて詳しく教えて。いっぱいあるグッズが。ユーナンを探せ。いた、赤リンゴさんの隣に並んでる。アクスタ欲しいな。アクスタ、ん、何、10月10日から何1001って、何1001って、1001から送料値上げになるから注意ね。何10月1日ってこと？ゆなさんありがとう。クラウドハナコさんありがとう。コーヒーさんありがとう。通常配送どのくらい違うんだろう。前向きに検討します。10月1日から送料上がってるの？それは STU だけ？全国的に？
通郵便の料金上がったの？あの切手？切手値上げしたの？また？切手さ、もうさ、切手の料金変わりすぎてさ、マジで毎回何円かわからんくなるよね。切手は何円から何円になったの？あ、ありがとう。ちなみにあれか、 STU のグッズの送料が880円、猫ポスが290円かってことは400円違うのか。でも400円違って他のグッズも頼めるってなったら880円は別にいいですよね。わかる。え？ん？切手？切手80円から110円になったの？え？切手ってあれだよね、ここに貼るやつ、年賀状とかだよ ね年賀状は違うか。待って、びっくりしすぎて湿布が剥がれたやん。え、爆上がりじゃん。え、切手？切手だよ、あのなんか手紙とか出すやつ。え、イヤホンの耳がやられた、やられるぐらいびっくりしてる。ちなみにノイミーさんも送料一緒す。あ、キングレコードさんだからかな。え、切手が110円ってこと？はがき？うん？切手なんかさ、なんかお手紙とか出すみたいな、お手紙の最安値みたいな。年賀状も高くなって、そう、びっくりすぎて今日足ぐきってなっちゃったやつの湿布が剥がれちゃった。イヤホン勢ちょっとピンチです。ちょっとボリューム下げてください。今ユーナン興奮してる、あの切手の値上げで。そうそう、封筒が知りたかったんですよ。そう、封筒がさ、封筒知りたくて。イコノイジャーも一緒だから、あ、キングリコードさんは関係なく、あ、グッズは、なるほどね。そうなんだね。給料上がらないね。給料上がらないのにね。そうだよね。給料も上げてくださいよっていう感じですよね、皆さん。ファンレターも値上げってことになるんで、確かに。ファンレターは皆さんのいつも読んでます。昨日ね、全部読み終えてね、すごいね、あの、いい気持ちになった。そう、封筒はさ、重さとね、あの大きさによって変わるけど、そう、一番安い封筒は封筒の値段で覚えてるから。110円か、ギャバいな、ギャバギャバです。ユナンは値上げされません。そうなんだ。値上げ前に1年分のワンレター送っちゃったもん。待って、そりゃでも、まあ、まあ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 、書くことはまた溜まっちゃうよ。それ皆さんの給料も上がりますようにね。送料上がって給料上がらないってね、本当によろしくお願いします。ほんまに思った。うまい棒も値上がりしてるよね。やばいやばい、本当に本当にそれそうだよね。本当にそうだよ。110円やばいね。え、なんか98円ぐらいまでならさ、まだ分かったよ。なんかその封筒が98円とかならまだ値上げだね、値上げだよねってな、まあ、なるけどさ、100、なんか3桁になる、なると急になんか高く感じちゃう。なんか98、何円だったっけ、84円からの110円はなんか
やっぱ桁が違うとなんか高く感じちゃうよね。ねえ、本当に。ね、99円だとすごく安く感じるけど、105円とかだとちょっと高く感じちゃうのはなぜ？999円と1000円は違いますっていう話ですよね。給料上がる前、あ、もう上がっちゃってるんですよね。10月1日に値上げされてるね。ユナの愛にもあげといてください。やばい。ペンさん、あげありがとう。上がってる今、私今。偏西風さん、あげありがとう。カズベイさん、アルベイさん結婚して、もう本当に誰か誰かは分かりそうで分からないから、ちょっと本当に嫌だ。結婚しない。やはやはさん、まきまきさん、ありがとう。オーツアットンさん、おいでます、元気さん、ありがとう。ゆうなさん、ありがとう。本当にアルフォートカズヒロさん。ちょっと本当にあの分からないのでごめんなさい。でも分かってるけど分からないから結婚できない。そう、ギリ分かるか分からないかぐらい。ほんまに。ちょっとさ、もう結婚しません。ユナンの、そう、ユナンの給料は服に溶ける。500円札あったの、え、聞いたことある。そう、ギリギリ分かるよ。ギリ分かってるから安心して。わいが否定されたみたいに落ち込む。確かに、なんか勝手に流行っててね。勝手に測っててね、ほんまに。いいと思う、あのインフルエンサーやん。否定してないよ。値上げがね、まあね、確かに確かに。でも自分がまた、自分が将来またまた大きくなったらもっと値上げされてそう。嬉しい、ユナのために公園に来てくれてるの嬉しい。ほんまにありがとうやで。ネコポスも値上がりしたのかな。さっきなんかそういうコメントがあった気がするけど、ネコポスも、ネコポスって210円でしたっけ。ちょっと調べよう。すごい、また偉くなったかも。ありがとう、みんな教えてくれて。待って、なんて調べたらいいのこれって。なんかね、送料なんか実家に送ったりするんですよ。自分実家に送ったり、こっちに届いたりみたいなしたりするから、ちょっと送料気になっちゃった。あと5分だ。あ、気をつけて帰ってね。ユナの価値はこれからもっと上がる。嬉しいこと言ってくれる、ありがとう。ユナのために働いてくれるの。私もみんなのために働くって、なんか嫌じゃない。なんかみんなのために頑張る。そう、みんなのために、ユナのために働いてくれるなら私はみんなのために頑張る。そう、みんなのために、そう、みんなが、ね、言ってくれないとユナ頑張れないから、ほんまにありがとう。そう、送料今初めて知った、このショールームで教えてくれてありがとう。ゆなのために生きてる、大げさじゃない。ちょっと大げさじゃない。でも嬉しい、
ほんまにありがとう。そうやって言ってくれてモチベーションが上がりますね。みきやくんありがとう。アルベイさんとタコありがとう。東さん、スーくんありがとう。カズベイさんわかる、うんうんうん、ありがとう。私はわからない、うんうん。編成夫さんありがとう。あげあと4分だ、あと4分だ。君のために、君のために生きる。君のために、君のために。なんだっけ、ノイミーさんだよね。ポニーテールですか。ゆんなのおかげでモチベーション上がってます。嬉しい嬉しい嬉しい。これ以上高い声は出ないぐらい嬉しい。嬉しい。うわ、ゆなは生きる活力ですね。あ、ハリカミショットハリカミショット鈴木ひとみさんのさ、あのセリフのさ、イメージが強くてポニーテールかと思っちゃった。そうだ、ハニカミショットですわ。嬉しい、ユナ生きる活力、嬉しすぎて。え、ゼフさんわかる、うん、ありがとう。ヤンシーユキさん結婚してありがとう。しない、ありがとう、しない、ありがとう、無理。ひらすみさんありがとう。君はハニカミショットで、ハニカミショット、またカラオケ配信で確かに危ない、イヤホン、イヤホン勢危ない、危ない危ない、それ深夜だから。あ、お話し会の再編は明日までです。皆さんぜひお待ちしてます。あと2分だって、危ない危ない。13位オーツワットンさんありがとうございます。12位サイチさんありがとうございます。11位ベイミヤミさんありがとうございます。なんか流行ってんの。10位マクベイさん、あ、おーすごいすごい、ありがとう。9位ひらやすみさんありがとうございます。8位ケイベイさんありがとうございます。7位やべえ やべえ。7位アルベイさんありがとうございます。6位マキマキさんありがとうございます。5位ワールさんありがとうございます。4位広島コーパセベイさんありがとうございます。3位リチャベイさんありがとうございます。2位リンゴベイさんありがとうございます。1位は本物のヤスベイさんありがとうございます。ほんまにやべえですほんまになんか大量にベイがあって、ほんまにやべえ、ありがとう。あと1分ありますよ。お話ししましょう。あと1分ありがとう、来てくれて。そうそう寝るべ、歯磨けよ、そっちが歯磨けよ、歯磨けよってやめてください。そっちが歯磨けよ、お風呂入ってください。そっちがお風呂入ってよおやすみおやすみ。そっちがお風呂入れよ、お風呂入れよ、お風呂入れよおやすみ。たまにはお風呂入ってよ、毎日入ってるわ、毎日入ってるわ。そっちが入れよ、おやすみ。体調に気をつけてね。ありがとうございました。